みくちゃんいないのかなそういえばここいつもの世界と違う気がするけどあみのりちゃんこはねちゃんどうしてここにいるの私にもわかんなくてチームのみんなと練習しようと思ったんだけどいつの間にかここにいたんだそうだったんだこはねちゃんがいるのなら やっぱりここは世界じゃないのかなえっ何か言ったえっあっううん何でもないよおーい誰かいるかま待ってください司さんえっあの声ってお花里と梓はじゃないか司さんそれにいちかちゃんも二人もいたんだうん でも、ここ、どこなんだろうね。わからないけど、前にも、こういうことあったような気がするな。あでも、あれは私の夢っていうか。あれもしかして、これも夢なのかなうーん、私もそうなのかな。ファンフェスタの時のこと、みんなと一緒に報告したかったんだけどな。ファンフェスタ。 そっか。ファンフェスタのことを思い出して眠っちゃったから、こんな夢を見てるのかも。あれあそこにいるのって。ふふ。みんないらっしゃいあ、ミク。ミクちゃん。もしかして、俺たちを呼んだのはミクなのかうん。そうだよ。たくさんの人の思いが聞こえたから、みんなに来てもらったんじゃ。 たくさんの人の思い。うん。みんなのおかげで、たくさんの人が笑ったり、救われたり、希望をもらったりしてる。前に進んでいくみんなの姿に、同じように頑張ろうって思った人も、たくさんいると思うんだ。だから、そんなみんなの代わりに、私からお礼を言わせてもらいたいの。みんな ハッはッはあ、さすがスーパースター天満かさ誰をも笑顔にしてしまう男だがまだまだだこれからも俺たちのショーでたくさんの人を笑顔にしなければならん私も誰かの心に響く演奏ができるように。 もっと練習して上手くならなくちゃ。私も、みんなでラッドウィーケンドを超えるためにもっともっと前に進みたい。誰かを救える曲を作らないと。私も、うまくいかないこともいっぱいあるけど、希望を届けるために前に進んでいきたいな。みんな、とっても素敵な思いだね。ねえ、その思いを、 一緒に歌ってみない？思うよ、ん。う？ここに来てくれてるみんなも聞きたいって思ってくれてると思うんだ。私歌いたい。私も歌いたいな。うん。私も。よし、では歌うか。うん。うん、じゃあ一緒に歌おう。群青さんか。 だけの「答えを握ってる」「諦めてしまう」 <お>ありがとうミクちゃんこの曲を歌うと気が引き締まるっていうかもっと成長したいって感じるなああそうだなうんきっといつかは私もミクちゃん呼んでくれてありがとう私もっともっともっと頑張ってたくさんの人に希望を届けられるようなアイドル 頑張ってね。いちかちゃん、こはねちゃん、すかさくん、かなでちゃん。みんなの思いもきっと、もっと大きく輝いていくはずだよ。だからこれからも、一緒に歌っていこうね。うん<っ>みんなも、聞いてくれてありがとう。これからも、みんなを見守ってくれると嬉しいな。 ありがとう。また違ううちに会おうね。バイバイ。